2020明治安田生命 J2 リーグ第5節、愛媛 FC 対ファジアーノ岡山の一戦、ニンジニアスタジアムにもついにファン・サポーターが帰ってきました。選手入場です。愛媛と岡山の選手たちがこのスタジアムに姿を現しました。ゴールキーパーは岡本、ディフェンスは西岡大志、茂木、西岡大輝、前の渡辺、森谷、田中、そして藤本と清川、この2人は愛媛出身、そして18番キャプテンの西田剛です。続いてアウェーの岡山です。ゴールキーパーはポープウィリアム、そして椋原、浜田、田中雄介、徳本、関戸、白井、上田浩太、上城さとき、イオンジェ、山本博樹というスターティングメンバーです。そして前の、今日は前から行きます岡山。そうですね、岡山は、はい、チャンスですね。そして上城をかわしてロングシュートに当たりリフレクション、ゴールの左です。いや、上城らしいシーンがありました。今日ファーストシュート岡山です。このワンタッチの切り返しからすごい強烈なシュートを打ちますよね、はい、もう一度岡山です。奪いました田中。ここは人数が揃っていないときにスピードを持っていきたい、よく見えていた右サイドの西岡大志です。西岡大志、早めに長いボール、田中頭で落として最後突っ込んでいった西田でしたが、ゴールの右です。左サイド完全に2枚余ったんですがね、はい、西田の飛び込みもいいですね。ただ岡山の方はアウトサイドからでも、はい、崩す力は持ってますから、はい、さあイオンジェの前です。イオンジェのシュート、岡本のセカンドボール、山本はいいシーンを作りました。やはりイオンジェですね、はい、シュート自体も素晴らしいシュートですよね。競り合ってこぼれたボールをワンタッチでシュートを持っていけるところに持っていってますよね、今までの試合もほとんどシュートを打つと枠内に飛んでる。またロングボール、イオンジェ抜け出した、イオンジェのシュート、岡本弾いて、これはゴールの外です。素晴らしい反応を見せましたゴールキーパー岡本、イオンジェも思わず天を仰ぎます。イオンジェの飛び出しも素晴らしい、シュートも素晴らしいシュートだったですよね、はい、上城がいった、これは枠の上、少し落としてきました。そうですね、今無回転シュートのようなシュートでしたね。最後の最後、河合監督も試合前に言っていたゴールの前でプレーをすることができ始めた時間帯です。これもそのプレーにつなげられるか、藤本、森谷です。清川が走っていますが、田中のシュートでした。岡山のディフェンス、いいアプローチですよね、はい、上田です。上城だ、上城、上城からの折り返し、浮かしたボールは決まりました。先制は岡山、最後は山本が決めました。今シーズン初ゴール、山本、開幕戦以来の先発の起用に応えました。ここの横パスを受けて上城ですね、シュートを打つモーションから素晴らしいスルーパスですね。山本の飛び出しのタイミングも良かったです。しっかりディフェンスラインを見て、キーパーの位置を見て、完璧なシュートですよね、素晴らしい、はい、上城のこの切り返しからのスルーパス、山本のシュートも難しいシュートですよ。ボールキープの中で相手の裏を取る動きが愛媛の方は欲しいですよね、はい、その動きができるのが三輪あるいは長沼です。有田の前だ、有田ヘディングダイレクト、これは枠の上、これは有田狙いすましたシュートですがね、西岡からのクロスも良かったですね、非常に精度の高い有田のシュートも狙いすましたシュートですがね、はい、さあ、茂木の前チャンスがある、あ、最後詰められませんでした。椋原が追っていく、ここはラインを出します。
そしてここで試合終了。岡山対愛媛、岡山は虎の子1点を守りきりました。再開後初白星、この愛媛相手にアウェーの地で勝ち点3をゲットしています。